皆さんこんにちは。おまぼろ会チャンネルのお時間です。はい。はい、ありがとうございます。初めてのピンじゃないですか。はい。はい、顔が赤いですけど大丈夫ですか。あの今日はですね、はい、あのコーディネートをしゅうちゃんに組んでほしいって話があるじゃないですか。はい。多分会が来ると思うんですけども。はい。あのついでにしゅうちゃんからおねだりしたら何でも買ってくれるんじゃないか説検証もやっていこうかなということで。買ってくれますかね。いや、わかんない。わかんないけど、何にしようかな。とりあえずしゅうちゃんが買いの服選んであげるみたいなやつをやってる最中にこれいいなって思うやつかいくん買ってよみたいな感じで、かいくんで変か、かいさん買ってよって言ってみてもらってもいいですか。はい、頑張ります。いける。はい、あの旅口のやつ私大丈夫ですか。買うと戦わなくて、斉藤さんと。あ、いける。はい。え、マジ。なんかあれ見て、うん、あれしゅうちゃんいたら優勝だよみたいな言われてたの。いける。また今度やろうか、じゃあそれは。はい、なんでこんなことをやろうかなって思った理由なんですけども、なんかカイって信原くんとしゅうちゃんのことめちゃくちゃ可愛がってるじゃないですか。はい、ありがとうございます。ね、野原くんとかもなんかすごいいろんなもの買い与えてあげてるじゃないですか。そうなんですか。のグローブとか買ってあげたり、なんかいろいろ靴とかなんかいろいろあげてるんで、ちょっとしゅうちゃんからなんか可愛くお願いしたら多分スッと買ってくれるんじゃないっていうのでちょっと見たいなということで。私も。はい。しゅうちゃん、ちなみになんか欲しいのある、ここのお店で。 R&Co さん。でもありまくるんですよ、それが。あ、そうなんだ。どれ、例えば。まずこのニット。おー、アミ。あ、いいじゃないですか。クリスマスっぽい。このフーディーもあるんですよ。はいはいはい。あ、いいですね。これめっちゃ可愛い。みんな、これ誰か買いたいみたいな。あ、じゃあこうしよっか。なんか、あの、会のコーディネート組んでる最中に、しゅうちゃんもなんかちょっと試着とかして、これいいな、みたいな。これ欲しいな、みたいな感じで言って、なんて言うか、ちょっと、やっていきましょう、はい。そうしましょう。はい。頑張ります。お願いします。今日はシュウがカイさんの洋服を選んであげる企画をやります。イエーイ。全然俺何も聞いてないけど来た途端始まりました。何何。あ、それで、ね、今 ML のポップアップをね、うん、こちらの R&Co さん、そう、 R&Co さんでやらせてもらってるんですけど、その ML の服と他にもいろいろね置いてあるんで、その中で組んでくれるってこと。はい、なるほど。お願いします。お願いします。やっていこう。確かにね、しゅうちゃんファッションセンス抜群だからね。はい。俺ファッションセンスないんで。はい。ファッションセンスないとか言っちゃダメ。どんなのがいいですかね。どんな服が着たいですか。やっぱ、これから戦える服。真冬でも戦える服。ニットですか。カーディガンってこれ似合わないんだよ、多分。どう思います。え、着てみたら似合うんじゃないですか。着てみてください。今売れたら。アミちゃん、アミちゃん着ていいじゃん。え、全然似合わなくないですよ。似合わなくない。似合わないって今おっしゃったので、うん、そんなことないですよって感じ。いい感じです。え、いい感じですよ。マジですか。いい感じじゃないですか。案外。え、なんかどうですか、え、いいと思います。え、いいですよね。若返った、ちょっと。確かに若くない、ちょっと。ちょっとなぁ、これあれだな、自分的に好きじゃないんじゃないですか。俺的にちょっと好きじゃないかもしれない。29のおっさんなんで、だいぶ使い込んでるけど大丈夫。そういうデザインです。そういうデザインです。そういうデザイン。いや、絶対に。これしゅうちゃんに合いそうだけど。確かに。サイズが大きかったんですよ。じゃあしゅうちゃん、こうしよっか。一通り服選んで全身で着替えてもらおうか。はい、ね、そうしましょう。魔法かけて、全身着替え魔法を。じゃん、せーの、じゃーん。どうですか。コーディネートしてもらいました。どうですか。いいじゃないですか。なんかちょっとおしゃれだ。なんか韓国アイドルっぽい。このパンツが可愛くて。パンツいいね。パンツと靴。ちょっとくるくるとしてみてください。ポージングくださいな。カーディガン似合いますよね。確かにカーディガン似合うね、このモコモコカーディガン。なんかカーディガン最初似合わないって言ったんですけど、着てみたらすごい似合う。はい、
みたいですね。いいじゃん。この靴めっちゃ可愛くないですか。いいねこれね。これから毎日このコーディネートで行こう。いいねこれ。使いやすそう。これすごいし。どうですか。いやめっちゃいいと思います。サングラスも買っちゃいます。トムフォード。これは25ぐらいから。何お揃いで買おうとしてんの。これ欲しいなと思ってでもサイズなかった。じゃあこれがしゅーちゃんコーデということで。はい、 いやいいじゃないですか。どうですか、おめでとう。いやいいと思います。さすがですよね。ワイドパンツとかさ珍しいもんね。このパンツすごい似合ってますね。いいいい、カーディガン似合うんじゃないか。ね、ゆるいカーディガン似合うんじゃない。うん、これからしゅーちゃんにコーディングしまった。確かに使うときはおしゃれ隊長。おしゃれ隊長に。じゃあおしゃれ隊長もなんか着替えればいいんですか。いいですか。待ってましたみたいな。おかしいやん。何にしようかな。はい、ということで今日はあのしゅーちゃんにコーディネートをしてもらいました。いやしゅーちゃんのもせっかくで着替えてもらおうよ。どうですか。え、はい、なぜかしゅーちゃんのコーディネートも始まりました。自分が選ぶと自分の好みになっちゃうからね。うん、確かにパターンが変わんないから。確かに、ね、確かに選んでたのって新鮮です。来た来た。似合う。お、いいじゃないですか。似合いますね。他はこれポニーテールして、うん、このマフラーこれ初日から超可愛いです。巻いてみてよ。いいんですか。うん、しゅーちゃんこそ何でも似合うよ。確かに、ね、スタイルいいからね。しゅーちゃん似合わないのか。ありますよ。何色似合う。マフルネック。マフルネック似合ってる。おお、巻き方がなんかおしゃれ。かわいい。巻いてまいたの。これ教えてもらいました。このいいどうかい。似合う、めっちゃ似合う。これも一緒にいいですか。おかしいでしょ。おかしいでしょ。ちょっとそういう流れ来そうだなと思ってたよ。あとこの靴は、この靴は俺買う。シーちゃんサイズいくつなの。24.5 です。 24.5 だって。これしかない。残念、買ったけど思った。でもレディースのやつあるよねこれ絶対。じゃあ後日で大丈夫です。それは。いいね。似合う。冬っぽい。クリスマスっぽい。なんかモテそうじゃないですか。確かに。好きそう。白いニットにマフラー。自分に言う。いや、この服装が。服装で。冬の定番。確かに。めっちゃ笑顔できた。ありがとうございます。ありがとうございます。お願いします。買ってあげるの。買ってあげるの。買ってあげてもいいけどさ。買ってあげてもいいけど買う理由がなくなる。買う理由がない。いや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 、違ってるじゃん。仕事の、仕事に必要なもの。それはない。それはない。それやばい。その仕事に言われると俺めちゃめちゃ買わないといけなくなるから。確かに野原君にめっちゃ買ってあげてるからな。しゅーちゃんに買ってないかもしれない。お前がしすぎじゃないですか。確かに確かに。何か頑張れば。あ、なんかさ、資格取ったんだよ。なんだっけ。資格取んの。なんかいや、アスリートフードマイスターの資格を取るんじゃない。どういうこと。甲斐選手もいるし、甲斐選手、あと斉藤さんもなんかアスリートが多いなと思って。私も栄養の大学もともと通いたくて昔、ちょうどこの機会に取ろうかなと。何戦力、栄養士。あ、そういうこと。でも自分もモデルだし、ね、なんかやっぱ知っとくのはいいよ。資格があるんだ、そういう。そうなんです。じゃあそれ取ったら買ってもらったらいいじゃん。それをね、受かったらじゃあ買いましょうか。じゃあそれを絶対合格するって、じゃあ今宣言して、それをモチベーションとして買ってあげます。頑張ります。よし。お、じゃあ一緒に計画は、結果は3ヶ月ぐらいか。そうですね。じゃあ3ヶ月後に結果を送ることで、これはもう頑張るしかありません。じゃあ、買ってあげます。おすごい、はい、よかったね。じゃあ、一緒に全部買いましょう。あの、これあれですね、ちょっとしゅーちゃんのおねだり企画やってまして。しゅーちゃんが、会におねだりしたら買ってくれるんじゃないかっていうのやってたんですけど、条件付きで、条件付きでもらいました。条件厳しかったです。厳しかったですね。まあまあ、でもほいほい買っちゃうよね、しゅーちゃんのためにもよくないですか。確かに俺は買ったぎた気持ちはやばいやばい。はい、検証結果、条件付きで買ってくれましたね。はい、はい、ありがとうございます。そういうのやってくれるってやってたんだね。そういうのやってます。そういうのやってます。まあ買いましょうよ、じゃあ一緒に、はい、やったー。まだ土日あるからね。そう、ポップアップね、うん、あの今 Nメールの方は紹介してなかったんですけど、うん、こちら Nメールね。で、
3日の土曜日の、5時から9時の間僕ずっといますんで、うん、そこはぜひ皆さんあのチケットあの概要欄から取っていただいて、 そうね、そこの時間だけ、はい、まあ、カイト確実にいるんで、うん、ぜひ遊びに来てください。はい、概要欄に貼っときますじゃあお待ちしてますんで、はい、皆さん待ってます。